皆さんごきげんよう、上川かおるです。今回取り上げる話題は、未知のウイルスが続々と見つかっているというニュースについて取り上げていきます。というわけで今回のニュースはこちら。今回のニュースで大事なのは、未知のウイルスというのは実はさほど珍しいことではないということを知ることです。現在の地球環境というかなり大きな視点で考えれば、この未知のウイルスが見つかってくるというのは、これからはむしろ増加傾向になるだろうというふうに見られています。一体なぜそのようなことが考えられているのか、そして今回は一体どのようなウイルスが見つかっているのか少し見ていきましょう。それではニュースをお聞きください。未知の遺伝子を持つ新しいウイルスがブラジルで発見される。未知の遺伝子を持つ新たなウイルスがブラジル南東部ベロオリゾンテの人造湖パンプーリャ湖で見つかった。未知の遺伝子を持つ新たなウイルスがブラジル南東部ベリオリゾンテの人造湖パンプーリャ湖で見つかった。このウイルスは土壌に存在するアメーバ型原生生物アカントアメーバ属の一種で、アメリカ先住民トゥピグアラニーゴ族の神話で水の神とされているヤラにちなみ、ヤラウイルスと名付けられている。遺伝子の 91.9% が未知のウイルス。フランスエクスマルセイユ大学やブラジルのミナス・ジェイラス連邦大学らの国際研究チームは2020年1月28日、ミサ属の研究論文を生物学のプレプリントレポジトリバイオアーカイブで公開した。この論文ではヤラウイルスをアカントアメーバ属の新たな系統と位置づけている。基地のアカントアメーバ属のウイルスの多くは大きなタンパク質の殻で内部のウイルス核酸を取り囲む巨大ウイルスだ。複雑なゲノムを保有する巨大ウイルスはタンパク質を合成する能力を持ち、 DNA の修復や複製、転写、翻訳を実行できるという特性がある。一方80ナノメートルのヤラウイルスは巨大ウイルスのように大きな分子ではないものの複雑なゲノムを持っている。その遺伝子の 91.9% が未知のものであり、カプシドも基地のものとは異なっていた。ヤラウイルスの74の遺伝子のうち、公的なデータベースに登録されているものと類似していたのはわずか6つである。また、公開されている8535種類のメタゲノムと比較したところ、ヤラウイルスと密接に関連するウイルスゲノムは見つからなかった。このヤラウイルスがいつどこで生まれ進化したのかは不明という。新たなウイルスの発見は決して珍しいことではない。基地の海洋ウイルスの数は2016年から2019年までの3年間で15,222種から195,728種に増加。ヤラウイルスを発見した研究チームは2018年2月にも水星の巨大ウイルストゥパンウイルスを発見している。これらの研究は私たちはこの惑星に存在するウイルスの多様性のごく一部しか知らないことを示している。未知のウイルスが発見されるというのは珍しいことではないという言葉を証明するかのように、他の場所でも新種のウイルスが発見されています。15,000年前から眠る新種の古代ウイルスが氷河の中から発見される。中国北西部のチベット高原におよそ15,000年前から存在する氷河で採掘された氷のサンプルから30種類以上のウイルスが発見されたと報告されています。研究チームによると、サンプルから見つかった33種類のうち28種類はこれまで発見されたことのない未知のウイルスだったとのことです。アメリカと中国の科学者による研究チームは中国北西部のチベット高原を1992年と2015年に訪れ、グリア氷峰と呼ばれる氷塊を50メートル掘り下げてサンプルを採取しました。2つのサンプルから33種類のウイルスが発見され、そのうち28種類はこれまで知られていない新種のウイルスだったことが分かりました。フランス国立科学研究センターの環境ウイルス学研究者であるチャンタル・アビゲール氏は、何十種類ものウイルスがこれまで全く発見されていなかったことは驚くべきことではありませんとコメントし、人類が地球上のウイルスの多様性を完全に網羅するには程遠い状況ですと述べました。研究チームは人為的な気候変動の影響で氷河の中に眠っている古代のウイルスを発見することが難しくなるかもしれないと推測し、温暖化の影響で数千年あるいは数万年にわたって閉じ込められてきた微生物やウイルスが世界中の氷河から溶け出してしまうことを危惧しています。
実際、溶け出した永久凍土から炭疽菌が発生したことにより、2000匹以上のトナカイが死亡、地元住民の96人が入院したというニュースが報じられており、ボーリンググリーン州立大学の古代微生物学者スコット・ロゼアス氏は、世界中で氷の融解が増加するにつれて、病原性微生物が世に出回るリスクも増加しますと警鐘を鳴らしました。今回取り上げた2つのニュース、発見された未知のウイルス、それぞれは全く違うものであり、そして全く違う地域の出来事でした。しかし、これらの研究に携わっている科学者たちが同じようなことを言っています。一体何を言っているかといえば、こうした未知のウイルスが発見されること、それ自体はさほど珍しいことではないという言葉です。それほどまでに、実は多くのウイルスというものが人間の知らないところで存在しているのです。そうやって人間の知らないところで様々なウイルスがあるというのは別に今に始まった話ではないので、それ自体は大したことではありません。問題なのは環境の変化によってこれまで眠っていたウイルスたちが人間と接する機会が増えてくるということです。ウイルスというのはそもそも人間に直接移ってくるかといえばそういうわけではありません。そのほとんどがアメーバなどを対象として移っているものであり、人間に直接移ってくるようなものというのはそれほど多いわけではありません。ですが、数が多ければその確率というものは上がってきます。最初はアメーバに移っていたものが、それが小動物に移り、その小動物の中で変異を繰り返して、そのうち違う動物へと移っていくといった形になるのは、ある意味確率論の問題とも言えます。鳥と鳥との間に移っていただけの風邪が、それが鳥インフルエンザであれば、それがいつの間にか変異を繰り返して人間に移るようになったというものが出てくるように、同じように最初はネズミ、最初はコウモリといった具合に小さな動物の中だけで繁殖していたものがそのうち違うもの、例えばこの場合であれば人間に移るようになるといった変異をたどることもあるのです。ですから、こういった新しいウイルスが登場して、新しい形態で人間の中で広がっていくときに非常に重要なのは、それをいかにして撲滅へ持っていくかということです。例えば、近年新しく出た病気の中で一番驚異的なものといえば、エボラウイルスがあります。このエボラウイルスも近年明らかにはなっていますが、もしかしたらもっと昔に流行っていたかもしれません。ただしその頃は医療技術の問題もあり、また人の行き来というものも少ないことにより、例えば集落が全滅することによって、そこで感染が終了するといったような出来事があったかもしれません。しかし現在においては多くの人が行き来することによって、その感染が広がってしまうという問題が発生しています。エボラウイルスの致死率は 50% から 80% と恐ろしい驚異的な破壊を人体にもたらします。現在ではこのエボラウイルスについての抗ウイルス薬というものが開発中であり、それらの薬によればもっと致死率がぐっと下げられるかもしれないという期待は持たれています。ですが、特効薬と呼べるほどではありません。ですから、感染者が出た場合には、この患者たちを隔離することによって、エボラウイルスが人体にいる状態というものをなくす、撲滅というものを目指すことが重要になります。このような話をすると、じゃあエボラみたいに強力じゃなければ、それほど撲滅を考えなくてもいいのかというと、そういうわけではありません。例えば、致死率が非常に少ない病気が流行った時に、これは致死率が低いから、まあ、しょうがないかというふうな対応をするのは非常にまずいことです。なぜならば、病気というものは基本的に足し算が行われていくものです。A というウイルスが出てきました。B というウイルスが出てきました。どちらについても致死率はさほどありません。といった時に A と B の病気についても、まあさほど致死率もないし、まあほっといてもいいやというふうに放っておくと、それが世界中に蔓延して、もはや撲滅が不可能という状況になります。ですから、新しい病気が出てきたという時には、たとえ致死率が 0.1% だろうと 1% だろうと当然10や20といった大きな致死率になった時に、それらについては撲滅を最初に目指すというのが非常に重要なのです。もはや世界中に蔓延した状態では撲滅を目指すことは非常に難しいでしょう。そうした世界中に蔓延した病気を撲滅するためには、それこそ本当の意味での特効薬といったものが非常に重要になり、それを世界中の人々が打つ必要があります。そうした特効薬が生まれるまでの間に一体何十年かかるんでしょうか。そうしている間にも多くの人々が亡くなってしまうという現象が起きてしまいます。ですから、致死率が低いからといって放置するのは非常にまずいことなのです。
この放置をすれば足し算として多くの人が亡くなってしまうという感覚を持ちさえすれば、今回出てきた新型ウイルスは大したことないなというのではなく、大したことないうちにいかにしてその病気というものを封じ込めて、この世から消し去ってしまうのかというのが非常に重要なのです。そしてこれからの時代のことを考えると、こういった新種のウイルスというものは続々と人間の世界に出てくるでしょう。例えば気温の上昇などにより氷河が溶けるといったことがあります。これは古代のウイルスが現代に蘇るという現象を招くでしょう。それが1000種、1万種、10万種のウイルスなのか、それはわかりません。それらの中から人間に適応した非常に驚異的なウイルスが出る可能性というものも十分あるのです。ですから人類への脅威度が低いうち、感染が広がらないうちにいかにして隔離し、そのウイルスについて撲滅を図っていくのかというのが非常に重要になっていくでしょう。皆さんはこのニュースについてどのような考えをお持ちでしょうか。ぜひともコメントをしていってください。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録していってください。そして動画を見終わったら評価ボタンのクリックもよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。